クラブから石井純、赤コーナーリアルヘラクレスが13ヶ月ぶりにパンクラスマットを襲います。 H2O マン、一方過去最強の対戦相手を迎え、試合後いつもの笑顔は果たして見られるのか。石井純です。パンクラスのマットが若干沈んでいるかのように見えます。石井純 125.9kg、 一方ロンウォーターマンは121.0kg です。今度選手ものすげえ体ですね、はい、すごいですね、はい、ある意味でもこの体重のレベルの選手とジョシュ・バーネットと近藤選手戦ったわけですもんね、はい、やっぱり違いがありますか、体重っていうのは。まあちょっとやっぱりそれもショートの武器になりますんで。そうですね、ただありますけども、この戦いはお互い100キロ超えています、はい、まあ筋肉の肉の質はかなり違いそう、そうですね、違うような感じもあります。ただ僕はこの試合は石井選手有利だと思ってるんですよ。おというのは結構そのウォーターマンみたいなこの圧力でかけてくる選手を、はい、うまくかわすのがすごい上手い選手だと思うんですね、はい、でそこをかわしきれたら絶対そのスタミナ落ちると思うんで、動きがガクッと落ちると思うんで、もうそしたらそこからが強い選手だと思って、はい、石井選手はなるほど相手をかわしといて、畳みかけるみたいな。石井選手がスタミナ切れしてるとか見たことないんで、なるほどね、はい、剣後戦もまさに2ラウンドからでしたもんね。さあ、ド迫力のスーパーヘビー級の戦いです。5分3ラウンド、近藤選手の一つのポイントという意味では石井選手が1ラウンドなんとかしのぐということでしょうね、きっと。さあ、上になります。いやいや、回収いく。ロンウォーターマン、打撃はなかったですね、ウォーターマン。この辺はやっぱさすがですね。そうですね、ただでもこの展開はかなり疲れるんです。今のすごい力使ったと思うんで、はははいや、しかしアームブロックに行くところ、これは諦めた。ロンウォーターマン、こういう感じでかわし続けれればかなりチャンスが広がってきます。ただ今はすごい石井選手ピンチですね、うん、逆に言うとここをしのぐかどうかっていうのが一つポイントなんですね、はい、石井にはそしてもう一つ大きな武器、この応援があります。これロングタマ当然早く仕掛けに決めに来てますね。ここやばいです。なるほど、あ、これネックロックも使いながらですか。ちょっと顔が好調しています石井純、これ苦しいですよね。あ、タップでした。ダンスランドすごい。いやー、近藤選手の一つ見どころという前にもウォーターマンが圧倒的なパワーで、あれで決まるんですか。あれは結構そのやりますね。やってる選手は知ってる技というか、石井選手も知ってると思う、知ってたと思うんですけども、完全にやられてしまった。力で持っていかれたっていう感じですね、これは。でも片方の腕ですよね、はい、こう首をネックロックにいったのが、はい、ネルソンですよね、いわゆる。そうですね、